とことんやり込む、どうも、なおちんでーす。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はこの装備を使っていきます。緑の斬撃が綺麗だね。はい。黄金のホークブランド251です。黄金スキルが重力。うん。重力はまあ1でも3でも、俺はそんなに変わらないと思ってるんで、全然いいでしょ？で、エンチャントで、衝撃波爆発輝き。です。もうちょっと違うやつの方が良かったかなとも思うんだけども、おそらくこれについてたやつの最善がこれ。です。まあ、とりあえず今日はね、古代狩りに行こうと思います。これだね。67% で、新しい古代人が出てるんで、ここが出てくれれば嬉しいかな。古代人の数も1なので、おそらく1体は出てくれるんじゃないでしょうか。では、アポカリプスプラス25、67%、行ってきまーす。おー、危ねえ。いきなり1回、出た瞬間やられた。あぶねえ。えらいことしやがって。ちょっと待って、ブレイズえらい硬いな。火力不足？俺の。ちょっと火力不足かな。いや、そうでもなさそうだ。クリティカルがついてるから、全然火力は悪くないはずだし、爆発もついてるんで、いいと思うよ。で、チェスト24のシークレット3か。はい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 。まあまあ、普通ぐらいじゃないですか ?24 だったら。おそらく、外れの穴が、いくつだろうね。5個ぐらいあるんじゃない ?5 個。で、当たりが2つ、3つあれば嬉しいかな。おーっと、いきなり。洞窟発見、いきます。外れまあ、こんなもんだろうね。あ、全然、やっていけてるね。全然や、おーい、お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 い。やっていける。まあまあ、そりゃそうか。普通に、輝きで回復するし。おーおーおー。この、HP 吸収でも回復していけるので、いいね。やっぱ攻撃速度が速いやつは輝き。遅いやつは吸血ってので分けて考えた方がいいもんね。これぐらいの速度があって、さらに雲の防具、スパイダーアーマーか、あれを装備してるから輝きとの相性は抜群に良くなってますね。やっぱ生存確率としてはこっちが、ウィザーの防具よりもいいのかな。まあ、特に俺はソウルを使わないからね。ソウル使いじゃないんで、スパイダーアーマーの方がいいのかな。いや、どうなんだろう。あっちはあっちで、そうね、装備によるか。あっちは防御力が高いからね。35% 軽減がついてるんで、それでいいんだけども、まあ、締め具だったらあっちの方がいいんじゃない？攻撃速度が、なんだろう、防具で、上がらないやつ。あれに関しては、ウィザーの防具の方が多分強いと思う。他に関してはもう、雲の防具強いからね。まさか、以前からこんなものを持ってたなんて、使ってない時間の方が多かったな。まあ、毎回毎回ね、アップデートされるごとに、スキルの調整なんかが行われてるんで、まあ、それによってね、よっしゃ、使うやつを変えていくっていうのも、面白いところだよね。ほんといろいろ考える。よし。まあまあ、最高難易度だけども、全然問題なく進んでいけてるので、この武器はなかなか良さそう。これ HP がね、全然減らないっていうのがやっぱり、いいね。輝きとの相性が抜群。だし、火力も悪くない。OK, OK, OK. でも重力がいいね。
重力、重力がだいぶ集めてくれるんで楽です、使ってて。おっと、洞窟剣外れ、うーん、外れ多そうだな。さっきのところも洞窟の中に宝箱がね少なめだったから、これやばいかもしんない。ここどうだ、おお、おお、初めて、初めてかここ。いや、なんか来たことあるような気もするんだよね。あ、来たことあるかな、どうだろう。あ、いいね、いいね、いいね。力があった、力が、力、あー、後で取ればよかった。なんだ、ここ。うわ、そっちに出んの？風かい、あー、これきつい。きついって。おい！こいつ！オッケー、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 いいよ。いい、いい、いい。爆発がめっちゃ効いた。よし。再生持ってるんかい。ちょっと待って。なんて破壊力なの、お前。よし、ちょっと待って。あー、再生、再生、再生。ちょっと待って。逃げんな、逃げんな。再生で逃げんなって。よし。おっしゃ。倒した。逃げるとか卑怯なことしやがって。いけた、いけた、いけた。やっぱ爆発強いね。爆発が強い。え、マジか。もう終わり、もしや。終わりだ。マジかよ。新しいやつ出てきて欲しかったんだけどな。いや、まさかのおしまいですね。もう、まあでも、このホークブランド、これは強い。うん、強いっていうことが分かった。あとあと、使っていきます。クリアです。それでは、クリア後の楽しみ、お店を見ていきましょうか。なんだ、あー、ダメだね。いりません。あー、ガントレットか。締め具だったら嬉しかったけどね。ダメ。全然来ないな。グリムアーマーでも、そうね、エンチャントが良ければいいんだけど、これはダメだ。あー、全部ノーマル品じゃん。はい、大外れです、今回。じゃあ、出た装備見ましょう。エメラルド装備。あー、なるほどね。クールダウンについてるけども、まあ、もともとのエメラルド装備がちょっと微妙なんだよね。はい。これは使いません。はい。ということで、またね、出していくので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。